演芸好きの皆さん、おはようございます。のんちゃんです。髪を短く切りました。さっぱりしたね。僕ね、髪が長いとね、うねって前髪がね、こうなるのよ。それがね、鬱陶しいの。だいたい2ヶ月に1回切らないと、気持ち悪くなってくるっていうどんちゃんです。それは置いといてね、今日はこのドルステニアギガス、大きくなりすぎたから植え替えしていきたいと思います。はい、というところでね、ドルステニアギガス、はい、もう全然知らないですよね。まあギガスって調べてここの動画に来られた方は知ってるかもしれないけど、僕のね、いつも動画お花を皆様に、提供しておるわけですけれども、こんな草知りませんよと、ね、いう感じでしょうけど、これもね、コーレックスで開墾植物とか、まあそういう人が好きで育ててるようなこんな植物ね、すごいでしょうこれ。ドルステニアギガスって言います、はい、こういう植物があるのよ。で、買った時の映像がこちら、ね、これいつ植えたんかな。2022年の9月だからちょうど1年前、小村だったのよ。小村、ね、映像でもあると思うんですけど、それがね、1年でこんなになったのすごいね、成長がすごい。で、開墾部がすごいの。これ見える、ほら、この太さ、枝の多さね。で、肌もツヤツヤしてて、すごいかっこいい植物なのよ、ね、雨雲が今涼しい風が吹いてきてる。急いで取らないと、ね、で、これね、すごい大きくなるから植え替えしてあげないとね、根がパンパンになるのよね。春に植え替えたんだけど、もうね、パンパンになってるから、今日ね、鉢増ししていこうかなと思います。まあ、今ね、根っこ崩して植えるともう冬になっちゃうから、もうスポンと抜いてそのまま植える鉢増しをしていきます。で、今日はね、もうこれ以上大きい鉢がね、これしかなくて、まあ、スリット鉢、まあ、ちょうど一回り大きいぐらいにね、もうスポンと抜いて植えるだけなので、まあ、そんなに難しいことはないので、じゃんじゃんやっていきたいと思います、ね。こうやって知らない植物を見るのもね、勉強になりますから、ぜひお付き合いください。それではね、植え替え行ってみましょう。はい、じゃあ早速ね、抜いていこうかな。もうこっちの鉢には土を入れております。ちょっとボラ土でね、下空気の層ができるように。これ穴がでかいからね、こぼれちゃうのよ外に。赤玉とか使ってるからね、まあ水やりしたらね、落ち着くんだけど。2022年の9月、ちょうど1年前、うん、ちょっと抜いていきましょう。根がパンパンになってるからね。ほら、根鉢見て、これ根鉢。ちょっとね、根っこが分かりにくいと思うけど、うわ、下までじっくり掴んでる、うん、このまんまね、ちょっと軽石を一回外させてもらって、うん、ガチガチ、根っこいいね。こんな風になるのよね、気がして。根っこはちょっとあんまりこう触れないようにしながら、肩だけちょっとね、固まってるから落として、新しいね、根っこが生えやすい環境をね、作ってあげます。こうやってね、うわ、すごいね、根っこ。こんな感じね。開墾がこれよ、太す、焦げん、太め、焦げん、ほら、すごくない、これ。ギガスか、これですよね。これをそのまま、もうここに、いいよ、ここにそのまま入れますと、こうね、はい。もうちょっと高く植えようね。いつもね、高さが足りないね、僕。いつも。で、土はね、ちょっとこう、赤玉多めのアガベの土。水持ちをね、やっぱ良くした方が良さそう。ギガスはね。ちょっとシャーッと入れながら。肥料はマガンプやね。
今回マガアンプの大粒を入れとこうかな。肥料ねがっつり効かしたいから、うん、なんか肥料もね好きみたいな感じ、うん、育ててる感じだとねすごい反応してくれる、うん、もうちょっと入れる。でしっかりマガアンプ、土入れたらマガアンプでねサンドする感じね。でこう、うん、いいね。あと周りにね土を入れていくだけです。ちょっと土を入れていきますよ、周りにね。で周りもね、根っこびっしりなってるところはしっかりオルトラン効かして、オルトランじゃないマガアンプ効かしてあげるといいですね。ちょっとここは周りは中粒でいきましょうか。あんまりね肥料多すぎるのも、まあ、肥料焼けとか言うけど、あんまりそういうなんか肥料焼けしましたというイメージはあんまりないかな今まで。とにかくねギガスちゃん水をあげればあげるだけ喜んで、まあ、成長してくれるから楽しいのよ、ね、なかなかねこう売ってるところもないし、そもそもねこれをね欲しいなと思うこともないでしょう。ただねこう面白いのよ、成長が早いから。成長が早い植物ってね見ててね飽きないからいいですよ、ね、でちょっとトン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 させてもらってね、よし、下まで土を入れたら、はい、一丁上がり完成です。はい、いかがでしたでしょうか。あっという間に終わったねドルステニアギガスの植え替えでした。本当にちっちゃかったんだから、こんぐらいですよ、こんぐらい。それをしっかり育てて水あげて肥料あげてたらこんなになる。これもっと大きくなるんで、でこの枝とか挿し木にできるからね増やせるし、やっぱねでもね未生株を育てたいよね、こんなになるんだから。これねしっかりマガアンプ大粒効かせてるから、まあねこれでもね多分ね来年の春にはパンパンだろうね。冬はね室内入れないといけないんですよ、15度以上多分キープしないと厳しい。まあもともと暖かいところにね住んでる植物だから、まあ、冬も LED とか当てて育ててあげたらねもうこれがパンパンになってね素晴らしい植物なのよ。もうかわいいね、かわいかね、君は本当にもう100点よ、あなた100点。あーかわいいね、ちゃんとタグを刺しとかないといつ植えたか分かんなくなるからね。いやー惚れ惚れするな。しっかりね水あげて、まあ、あの管理9、10、11月でまたボンと太ると思うから、もう太ってきたらねまた動画にしようかな。ぜひね興味がない方もこういう植物楽しいので育ててみてはいかがでしょうか。ドンチャンネルでは他たくさん動画上げてますので、他の動画もぜひ見てください。そしてチャンネル登録グッドボタンもよろしくお願いします。それではねまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。